おや、鎧を着ていらっしゃるのでてっきり神鹿様かと。ようこそお侍様。神鹿様とは？まさかご存じないのですか？名のあるお侍ですよ。会わせてくれ。そろそろ戻るか。じきに。ぜひ夕餉を共にされて神鹿様の武勲をお聞きくださいませんか。であった。だが傷一つついていないぞ。ああ、お客人がいらっしゃるとはよくぞ参られましたな。うん、礼を言う。他に生き延びた武士がおったのだな。とても激しい戦でしたね。浜は血を吸って赤く染まり、あれは思い出したくもない光景です。菰田におったのか。もちろん。失礼よ、長旅でヘトヘトでして。さあ、湯へ案内させましょう。続きはその後で。さあ、お連れいたしましょう。神鹿殿とはどのようなお方だ？あの方がいらっしゃらなければ今頃対馬は蒙古に乗っ取られてるって聞きました。太刀を携えてはおらんのか？武具は民に譲って大事な馬だけを残したとか。馬屋によりますよ。湯は後でよい。馬を見てまいる。バグはよく見るものだ。これはダバだ。戦向きではない。この蔵は樋口殿のものだ。神鹿は武士ではない。口を割らせるか。神鹿はどこだ？先ほどお出かけになられましたよ。火急の用があるようで。探すか。話がある。なぜ逃げる？止まれ！よせ！まだ間に合うぞ！殺したくはない！諦めろ！
よし、一騎打ちを申し込む。この俺と、はあ、やるしかねえんだ。望みならば受けて立とう。痛くねえ、降参だ。すまなかった。お前は何者だ。何者でもねえ、どこにでもいるただの百姓だ。お前は武士の名を語り、その名を汚した挙句、あの女衆を騙しておったのだぞ。分かってる、頼む。故障だから殺さないでくれ。集落には二度と戻らねえ。行け。次にその鎧姿を見かけたら容赦はないと思え。知れ者め、女衆にも知らせねば。酒井様、お戻りで。甚六は武士ではなかった。騙されておったのだ。ああ、聞いてしまったのですね。知っておったのか。害はなさそうですし、私らも退屈していたのでね。殺したのですか。生きておる。だが戻ることはなかろう。では戦に行ったとでも広めておきましょう。あいつがいなくても楽しくやっていきますよ。
진하로제요네もうどこにも逃げられません。すべての道が猛虎の手の内です。道で捕まったのか。はい、やつら道沿いに八重を敷いて待ち伏せてます。やつらを退けるまでどこかに隠れておれ。様、ケンジ、何をしておる。ちょっと厄介事がありましてね。何をしでかした。いやいや、猛虎がアッシラの飯を奪うんですよ。米、栗、魚、すべて持ってかれてもう腹ペコ。アッシラだと？お前の畑なのか。あなたの言葉が忘れられなくて、ここの百姓の手伝いをしてるわけですよ。猛虎の野営はどこだ。数日に一度来ては食い物を奪って去っていくので分かりません。待ち伏せするか。それがですね、人質を取られてるんです。もし食い物を渡せなければ、うっ、何か手を考えねば。手はあります。お嫌いでしょうけど。まずは見て決めるとしよう。あいつの見せしましょう。食い物は浜に置く決まりなんです。この食料はどこから。畑や空き家から集めたり、釣りや狩りで奴らを食わせるために頑張りましたよ。なぜ逃げなかった。アッシュはバカばかりやってきたから、生まれ変わりたいんです。猛虎にある食料です。でもこの樽だけは空っぽ。お前の策とは奴らを怒らせることか。まさかまさか。この大きさなら人がすっぽり入れます。鎧を着た勇ましいお侍でもね。俺よりふさわしいのは調子のいい酒売りであろうな。この樽猛虎の野営に行っちゃうんですよ。その後誰が戦うんです。あっし、あなた。お前とおるといつも何かに入る羽目になるな。名案でしょう。あそこの神社、猛虎どもに壊されてしまった。奴らが対馬に来る前は満月の旅に参ったというのに。その頃じいさんが前に。お前の息と同じ匂いがするぞ。まだ酒が残ってましたかね。あ、酒井様来ましたよ。無敵に足るけんだち。 そうだ、全部やる。ほら、持ってけ。バスター・モリガフ。待て待て、あれはミヨ。ミヨは俺の馬、俺の。ナダマツァツ、モルピクニクボッソ。あいた。
堪忍して見よう。まさかうまくいくとはな。どうしよう。食料を村に運び、ケンジに知らせてくれ。ケンジ？あの野郎、今度会ったら一発殴ってやる。どういうことだ？全てあいつが撒いた種なんです。モーコと取引しようとするから。ああ、酒井様、さすがの腕前。ケンジ、バカで間抜けで飲んだくれのダメ男め。ここは俺が。訳を話せ。猛虎に食い物を売ると言って藁と木くずをやってみたんです。儲けるためか？畑を守るためです。まさか気づかれぬと思ったのか？こんなに早くは。思っていたよりすぐにバレて、村の門が捕まって。食い物を渡さないと殺すって。人の役に立てと焚きつけたのが間違いか？え、いや間違いだなんて言わないで。役に立てます。ただ練習が足りなかっただけ。人の命がかかっている時に練習などと申すな。肝に銘じます。猛虎に殺されずに済んでよかったな。すまなかった、助けになれないで。助けだと？米食って喉詰まっ。他の奴らを集めよう。武具を探すんだ。どうしようもない。
まだできるぞ。怪我をする前にやめておけ。お侍には見苦しいかもしれませんが、剣の腕を磨かねば、さらわれた娘を助けられません。どこに連れて行かれた？猛虎勢の砲を下ろした戦船に。二隻あるな。兵も大勢乗っていよう。勝ち目はないぞ。小舟と太刀があります。あとは腕の立つお侍がいれば。助けよう。船に乗れ。ありがとうございます。兵の相手は任せろ。どうか娘のことを頼みます。待っておれ。すぐに戻る。おい、うどくっちゃはるた。さらこいこい。あつちゃくさ。ぞくちゃくさ。おう。せんこい。ねこそんたいた。そんなてんこい。はい。あんしゅう。はっしゃやっちょ。いわさっちゃくさ。どうしよう、どうしよう。へれんはっつばいが。どうしよう。Дербиш басан болота. Дертин багаю. Эн харт гол бай. Хауэн хэр биач бих. Олтэни. Дертин багаю. Гоцад ирч мидэн сэрэмчтэбэ. Дара мулт чат хуэ. Мунсэнгу мо самурай. Allah Yostra!
マキに違いない。待たせてしまったな。マキか。はい。父親が船で待っておる。ついてこい。こんなところまで来てくださるなんて。みんな死んでる。死んで当然だ。ええ、ですが夢を見ているようで。ただいま。ああ、生きててくれたか。浜に戻るぞ。承知しました。もう安全だぞ。何日も死ぬ思いだった。何日も待たせてすまない。二人とも休め。それからどこかにかくまってもらえ。仰せの通りに。そうします。これからどこへ行くの？お前は心配しなくていい。